10月31日の衆院選で香川2区で得票数9万4530票と対抗候補と大差で見事5選を果たした玉木雄一郎さん。選挙を終えたばかりの玉木雄一郎さんに今回の選挙結果についてや今後の取り組みなどについて11月8日にリモートでお話を伺いました。感謝を申し上げます。ありがとうございました。そして私たちのこう今身近なまあ問題といいますか気になることとしては一律給付金があるかと思うんですが、まあ、これも本当に様々な意見がありますが、玉木さんとしては今どのようなお考えをお持ちでしょうか。まず基本はですね、先ほどの経済政策とも関わるんですけども、やっぱ困っている人に速やかに届けるということが最優先だと思います。ただ日本の場合問題なのはですね、困っている人がわからないんですね。つまりどういうことかというと、所得の低い人に配ろうっていうんですけども、日本の場合は所得が前の年の所得しかその税金の関係なんかで補足してないので、急に仕事がなくなったりとかですね、コロナで急に影響を受けたっていう、その今現に困ってる人が非常に把握しづらいと。でイギリスなんかではですね、銀行口座をマイナンバーに紐付けてるので、今この人の所得とか資産の状況がどうなっているのかっていうのも1ヶ月単位ぐらいで把握できるんですよ。だから困ってる人にはプッシュ型といって、申請なくもすぐ銀行口座に振り込むんですけど、日本の場合これができないんですね。できないので、私去年提案したのは、とにかくまず10万円みんなに配ってですね、速やかに。でその後課税時にですね、確定申告とか年末調整の時に去年より減ってない人とか、ものすごく所得の高い人は申し訳ありませんが、それ返してもらえませんかということで課税をして、まあ、逆還付のような形で戻してもらう。で逆還付が あるんだと思ったらですね、どうせ返さなきゃいけないんだったら、じゃあもらうのやめようと言って、多分所得の下がらない見込みの人とか、ものすごい所得のある人はそもそも申請やめますから、非常に効率的な、そして速やかな給付になるので、私は基本ですね、困った人に速やかにというのが原則なんですが、ただ今の日本の制度だと、困ってる人だけこう選別してるうちに3ヶ月6ヶ月かかっちゃって、困ってる人にすぐ届かない。今岸田政権が、まあ、公明党さんと検討しているものもですね、まあ、早くて来年の春ぐらいに給付されるっていうね、ちょっと間に合わないですよね。ですからイギリスのような仕組みがちゃんとできてれば。インタビューの前編は10日夜8時からご覧の日程で放送いたします。ぜひご覧ください。所得連動型の